8月3日の19時10分にまずは岡山までの高速バスで南の終着駅枕崎までを目指した2023夏の青春チャレンジ3000キロ、今回の動画でいよいよ終点枕崎に到着します。今回は前回の動画からの引き続きで指宿から先終点枕崎までの行きの最後の区間の様子をご紹介します。最後までごゆっくりとお楽しみください。それでは本編をご覧ください。JR の駅で駅員さんがいる最南端の駅です。山川です。山川というとスイスイ、まあ、野球ファンにとっては最近ではいいイメージの名前ではなくなっているんですが、友人駅としては JR 日本最南端の駅でございます。食が行われているようですね。また帰りの時にでも何の養殖が行われているのかとかね、ちょっと見ておきます。この付近の魚の養殖について調べてみたんですが、山川周辺ではブリの仲間のカンパチの養殖が盛んに行われているそうです。たんです今。びっくりしました。それも、ここがさっきから何回もご紹介しているように JR のグループの、駅員さんのいる南の果ての駅なんですが、また戻ってくるときに山川では一応1時間ぐらいの余裕がありますんで、ご紹介できたらなと考えております。多分駅舎のところにその日本一のっていうのが、日本一というか最南端というのがあるはずです。今指宿枕崎線山川まで来ましたので、駅数としてはあと半分ぐらい、時間があと1時間10、20分ぐらいで到着します。枕崎にですね、この山川で運転されてきた、あの鹿児島中央から運転されてきた運転手さんと今から担当される方との交代がありました。大山
で、その後に無人駅も含んだ JR の最南端西大山となっています。ここね、正面からだと開門岳が多分見られると思うんですが、ガラスの状態がよろしくないので、開門だけじゃありません、まあ、標高が 1000m ないのでめちゃくちゃ高い山ではないんですが、姿が富士山に似ている綺麗なこの、まあ、なんとか旗っていうんですけどね、薩摩富士と呼ばれています。肉眼ではね見えるんですよ。肉眼ではね、きちんと薩摩富士の姿が拝めるんですが、その汚れたガラスを通して見るのですね、ちょっと残念な感じになりますから、またこの後しばらくは開門だけ拝めますので、九州は鹿児島線を走っていた門司港から西鹿児島を結ぶ夜行の急行に開門号というものがありました。九州にいた当時鉄オタだった少年上場はですね、よく利用させていただきましたが、こんなものですね、開門岳をまさか52にして見ることになるとは思いませんでしたね。高校生のりょうくんにですね会えたら、52歳になったらそんなことしてたよと伝えてあげたいですね。見えました。残念ながら、まあ、富士山のようにすっぽりとこの頭のところには恥ずかしそうに雲がかぶっちゃってるんですけどね、ちなみに開門岳はご覧のような場所に位置しています。鹿児島の薩摩半島の南の端に半島から少し突き出るような形でそびえています。それと指宿から座席を進行方向右側に移動しましたが、勘違いをしておりまして、開門岳を見たいということでしたら進行方向に向かって左側の席に座られた方がよろしいです。まもなく JR 日本最南端の駅西大山に到着しますが、念のため地図でも西大山駅の場所をご紹介しておきます。本当に綺麗なんですよ、肉眼では。開門岳がね、
はい、撮るのはいいんですけどね、車で来てこういうの撮って帰るっていうのは一番鉄オタとしては腹が立つんですよね。まあ、帰りに撮りますんで、まあいいですけど。上越線の土合駅でも同じことを感じたんですが、無人駅に車で来て撮影する方に入場料的なものを何か徴収できる方法はないのかと、JR も何か対策を考えていただけたらなと感じます。つくづくそう思います。お待たせしました。あれが開門だけです。左側だったんですね。右側だとばっかり思ってた。ここまで綺麗な形をした山というのもなかなかないですね。人がこの作ったようなそういう風にすら感じます。大島中央から指宿枕崎線に乗車したら、そのまま左から席を変わらない方がいいってことですね。何で勘違いしたんだろうね。買い物だけもね、これぐらいにして、やっぱりグリーン政策の様子をですね、ちょっと見ていただきましょう。次の駅の東開門までは一番前からの景色を映しています。線路脇に伸びる草木によってこの区間緑のトンネルのような状態になっているのと、線路の中も伸びた草が目立ちます。またここだけではなく、指宿枕崎線には緑のトンネルのようなところを走る場所が多くあります。島は多くの優秀なプロ野球選手も輩出しておりまして、有名なところでは中日ドラゴンズからメジャーに行って阪神タイガースでも活躍され、最後中日に戻って引退された福留孝介さんもこの鹿児島が出身ですし、あと先日28歳の若さでお亡くなりになった阪神タイガースの横田慎太郎さんもそんなに遠くない日置市、なんかそういう薩摩半島側のところだったんですよね。ちょうど鹿児島本線の動画でご紹介しようと思ったんですが、特に横田さんが先日本当に脳腫瘍というね病魔に侵されてお亡くなりになったんで、この鹿児島の地でですね、
心よりお悔やみ申し上げます。僕が阪神タイガースの現役 OB でも一番大好きな川藤幸三さんと一緒に YouTube チャンネルをされていて、変わり者なのでね、掛布さんとか岡田監督ではなく、僕は阪神タイガースの中で川藤さんが一番好きでファンになったので、その川藤さんがあんだけ、ね、憔悴してる姿を見て、その名の通り開門という駅です。これは一市なのかな、よくわかりませんが、画面左に地図を出しましたが、開門駅からも池田湖は近いので、イラストは一市のようです。確かに開門岳が今までで一番近く見えますので、最寄り駅なんでしょうが、あまり近すぎるとね、よく見えないということも結構あるんですよね。さっきも何回もやったんですけどね、転換クロスに慣れているとついついこの頭をね、後ろにこのやる癖があって、この車両ってここ結構硬いんですよね。で、特に関西で長い方、お気をつけください。ちょっとマジでさっきガンとやって痛かったです。かなり入りの発車すると枕崎まではとうとう10駅になります。あと10個で枕崎です。グリーン化政策が進んでいるところを通ってて、おクラッシュですよ。これから発車する駅は南九州市で、難しい字を書いてエイと呼びます。まあ、八代で撮影した時に、まあ、さっきもご紹介しましたけど、指宿枕崎線の開業時期についてご紹介したんですが、今通っている山川から次の西永までの間は昭和35年1960年の3月22日に開通してます。そこまではですね、山川までは戦前の昭和11年にまでに開通してるんですが、山川から先は昭和35年、西永から枕崎までは昭和38年に開業しているということで、まあ、結構変わってるのかな。なんかこんだけタイミングに差が開くとなんか面白いですね。あ、そうだ、大糸線もそういうような感じだったと記憶しています。終点枕崎まではですね、あと 1,2,3 駅になったのでカウントダウン状態です。
臼杵枕崎線の普通列車枕崎行き12時45分に白沢を発車します。この白沢駅からはついに枕崎市に入りました。東京から南の終着駅を目指した今年の青春チャレンジ3000キロも残すところはあと2駅です。この後終点枕崎までは一番前からの景色をぜひお楽しみください。次が終点枕崎です。
枕崎駅に着く前はいろいろ言葉を考えていました。ただ実際に降り立ったらですね、あ、来てしまったんだなという、そういう感想です。ここに鹿児島中央から来た、列車がいて、ここに車止めがあって、枕崎の駅、昔の駅とは若干このずれた場所にあって、短くなったそうです。1984年に鹿児島交通枕崎線の、路線がですね廃止されてからもう約40年近い、もう来年で40年なんですが、行き止まりの駅になってしまった、まあ、文字通り今、まあ、沖縄にユイレールですか、そこができたので、まあ、鉄道全体ではなくあくまでも JR グループ全体の駅として、このような本土最南端のというね枕言葉がついてしまったんですが、稚内から続いてきた線路、ここで、3099.5キロですか、今回僕も一昨日の19時10分に、まあ、夜行バスで東京を出て、まあ、そこから岡山から昨日ね、青春18切符の旅でまず最初の目的地として枕崎を目指しました。おそらくね新幹線で来れば12時間ぐらいで来れるのかな、まあ、飛行機で来ればね、鹿児島までそれでも6時間ぐらいですか。まあ今日41時間もかけてね東京から来るバカはそんなにいないと、まあよくやったと、まあ、よく僕野球系の YouTube もよく見ているので、かなりのね名選手だった解説者の方、結構な頻度で今 YouTube されてるんですが、やって無駄なことは何一つないっていうんです、まあ、今の若い世代の方はね何かやらせようとするとそれって無駄じゃないんですかと、すぐにその無駄かどうかで判断したがるっていうんですが、やってみて無駄になることは何一つありません、まあ、今回もね、41時間もかけて東京から来るという、まあ、そういう非常識なことをやったんですけど、まあ、やってよかったなと思っております。まあ、去年おととし九州島内はですね、まあ、青春18切符を使った旅をしながらいずれも特急で移動するというチートを使いましたんで、まあ、がっつり、まあ、この後も小倉までまた戻るんですけどね明日の、まあ、そういうことで、で去年は佐世保 JR の最南端の駅で、今年は枕崎最南端 JR のということで、まあ、いずれも、まあ、過去3年今年で3年目すべて九州に青春18切符でやってまいりました。まあ、過去には違うんですけどね、まあ、以前から僕はですね毎年、まあ、2月なんですか、そのシーズンの青春18切符の発売時期が発表されるの、それがあるまではいつこの青春18切符がなくなってもおかしくない時期に来ているということを、お話しさせていただいてます。青春18切符が廃止されるというような廃止されますよとアナウンスしたことは一度もありません。廃止される可能性についてお話ししたことはあります。実際そうだからです。で、まあ、確実に発売されるというのが、まあ、今年の12月のタイミングなんですね。で、今まで冬はやっておりませんでしたが、せっかくね西と南に来たので本当は今年の夏北海道を考えておりました。ただせっかく行くんだったら寒い北海道に行った方がいいと思いまして、まあ、当初今年の夏に北海道で使おうとしたスケジュールをそのままですね、利用して北の稚内、そして東の南、東根室でしたっけ、そちらを目指してみようと考えております。カネゴンメグさん、今度の冬こそ北海道に行きますんで、その時は覚悟しておいてください。よろしくお願いします。南の終着駅枕崎を目指した2023夏の青春チャレンジ3000キロ、ひとまず南の終着駅枕崎駅にゴールできました。ただ本当のゴールはまだまだ先です。今後もどうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございました。
当チャンネルでは月額490円でメンバーシップを開設しております。現在メンバーシップの収益については当チャンネルの運営活動費に使わせていただいておりますが、今後メンバーズ様が増えたら何らかの特典なども考えておりますので、ぜひメンバーシップにご加入いただければ幸いです。ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録お願いします。来週もよろしくね。